The capsule. It is said that much of the movie The Capsule is based in real history and references real historic events which occurred in 1950s. From the American spy planes flown by the Royal Air Force over Russia in 1954, through the Black Knight rocket program, which was run by the British, with test launches in 1959, which was capable of taking a capsule into space. The Capsule。 この映画は1950年代、米ソ冷戦時代の最中に最初から最後まで極秘裏に行われた事件を元にしていると言われています。真偽のほどはわかりません。また、どこまで信じてよいのか、それもわかりません。が、この映画の冒頭には、この映画は実際起きた出来事に基づいているとあります。また、この映画は数々の映画賞に輝いています。で、その映画の終わりには、UFO を思わせるシーンが登場し、宇宙飛行士のガイは大気圏への突入時にこういう言葉を残して消息を絶ちます。火口が止まった。あれは何だ。近づいてくる。わーっと。ザ・カプセル。誠に謎めいた映画であるということになります。広島市、浜松シティ、ジャパン。1950年代の終わりに、イギリスがですね、まあ宇宙船を打ち上げたというのです。その少し前、アメリカは猿を宇宙船に乗せて無事地球に帰還させています。で、このブラックナイトプログラムというのはですね、極秘裏に始まり、そして、まあ、極秘裏に終わったというわけです。あるいは成功していたら大々的に報道されたかもしれません。で、それを元にして作られた映画が The Capsule という映画だそうです。で、この映画の中にはですね、まあ、最後のシーンで UFO らしきものが登場します。あれは何だという宇宙飛行士の声がまあそれを思わせるということなんですね。で、先ほども言いましたように真偽のほどはわかりませんが、しかしありえない事件ではないというふうに言われています。まあ、これをあるいはこの映画をどう判断するかは私たちの問題ということになりますが、まあ同じような事件というのは、例えばアポロ13号でも起きています。で、これがガイという名前の宇宙飛行士ですけども、今ご覧いただいているのが最後のシーンです。本当にあったのか、なかったのか。いわゆるガンスモークですね。火のないところに煙は立たないということです。で、これがまあ、これは映画ですけども、このようなシーンが挿入されています。で、宇宙飛行士のガイはですね、まあ、機械な、まあ、現象に遭遇するわけです。そして、まあ、最後に、赤い火の柱を見たと言われています。で、この事件は、あったのかなかったのか、ということになりますけども、闇の中の闇に、現在、葬られています。
ということで、これ以上の検証はできませんので、ここでは一応ペンディングということにしておきます。やがて、どこかで、まあ、この事件の謎を解く鍵が発見されるかもしれません。Bye for now.1970年4月11日にアポロ13号が月に向かって発射されますが、そのアポロ13号は月へ向かう途中でですね、原因不明の不可解な爆発事故を起こして、故障します。プルトニウム電池を積んでいたと言われています。で、今右下にご覧いただくのがですね、それから7年後に発売されましたコンピューターです。で、私はこれをですね、買いました。が、そのコンピューターといってもですね、二次曲線をですね、ポツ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 と描いていく程度の能力しかありませんでした。その7年前にアポロ13号が打ち上げられたということです。で、アポロ13号の乗組員たちはですね、皆さんご存知のように、まあ、奇跡的な、まあ、操作を行ってですね、無事地球に、まあ、帰還するというわけですけども、まあ、その時の様子が、まあ、詳細に記録されていますけども、その時アポロ13号の帰還船はですね、微振動を繰り返し、まあ、くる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 と不安定な、まあ、回転をしていたわけです。その時に乗組員たちがですね、小さな三角窓を通して地球を見て、位置を知って、そしてストップウォッチを使って逆噴射をしながら、無事地球に帰還したというのです。が、こんなことがあり得るでしょうかということなんですよね。もしそんなことができるならば、つまり三角窓を見て、そしてストップウォッチで、まあ、噴射をしながら、その、なんて言いますか、地球帰還ができるようであれば、まあ、コンピューターなんかいりませんしね。まあ、なんて言いますか、高度なテクノロジーなど必要ないわけです。まあ、ストップウォッチがあればいいわけですからね。あとは、窓の外を見ながら、そして地球を見て、そして位置を知って、そして帰還すれば良いわけですからね。宇宙旅行も簡単なものだなというふうに今にして思うとそう思います。まあ、ともかくも、まあ、いろいろと言われてますけども、まあ、そんなことが可能だったかということですね。先ほど言いましたように、まだ当時はですね、パソコンといってもそんな程度と言いますか、そんなものもなかったのではないかと思いますね。それから7年後にやっとコモドール社から、先ほどお見せしたような、まあ、パソコンが発売になったというわけです。そして同じパソコンを使ってですね、高校生であったビル・ゲイツが、まあ、勉強して、後に見る、まあ、あの大会社を完成させたということになります。そういう時代だったんですね。で、その、まあ、地球にめがけて、まあ、そのめがけてと言いますか、帰還することがいかに困難な作業であったかということはですね、その、大気がありますよね。地球の大気に向けて、その帰還させなければならないわけです。直角に、まあ地球に、まあ帰還しますとですね、大気の摩擦熱でですね、帰還船は爆発してしまいますし、その大気を外しますと、その、なんて言いますか、その宇宙船は永遠の彼方へと飛んでいってしまう。ということになるわけです。しかもその大気というのがですね、計算してみますとですね、卵の殻がありますね。殻の中に薄い膜がありますね。その膜程度にしかないと言いますか、それを薄い膜にめがけて、まあ、うまく、その、誘導しないと無事帰還できないわけですよね。まあ、そんなことは本当にできたのかということが、まあ、今にして思うと、まあ、謎ということになります。まあ、これが地球ですけども、この大気ってね、今この矢印で示しているところです。この大気の間に、まあ、うまく、帰還船を誘導しなければならないわけです。手前って言いますか、地球に向けますと、そこで、まあ、燃え尽きてしまうわけですよね。その操作がですね、果たして三角窓を見ながら、そして、まあ、なんて言いますか、ストップウォッチで操作できるものかということですね。これが、アポロ13号の、まあ、帰還船を、と言いますか、それをですね、まあ、離れた時に写真で撮った、まあ、帰還船です。
まあ、このように故障していたというわけですね。で、大気の厚さといってもですね、直径10メートルのですよ、10メートルの球体で考えても大気の厚さというのは 0.5 ミリ、まあ、1ミリあるかないかという幅なんですね。その1ミリかあるないか、あるかないかという幅にめがけて、まあ、機関船を誘導しなければならないわけです。まあ、そんなことが本当にできたのかということになるわけですよね。まあ、アポロ13号にはそんな謎も隠されているということになります。Astronaut Scott Carpenter stated that at no time when the astronauts were in space were they alone. There was a constant surveillance by UFOs. Astronaut Scott Carpenter photographed a UFOWhile in orbit on May 24, 1962, NASA still has not released the photograph to the public. 世界初の7人の宇宙飛行士のうちの1人がスコット・カーペンターです。そのスコット・カーペンターは次のように発言しています。どんな場合も宇宙飛行士が宇宙にいるときはいつも一人ではありませんでした。いつも UFO の監視下にありましたと。宇宙飛行士のスコット・カーペンターはマーキュリー・アトラス7号で地球を周回し、そして帰還しましたが、その周回中に UFO の写真を撮影していますが、現在に至るまで NASA はその時の写真を公開していません。広志林、浜松シティ、ジャパン。もう一度最初から画面を見ながら説明します。フランスのサイトエビデンザリエーナがですね、このような暴露写真を公開しています。アポロ13号はエイリアンたちによって救助されたというのです。そしてその時撮られた写真が公開されています。で、中央やや左下にあるのがアポロ13号です。そしてその周りを何機かの UFO が取り囲んでいますが、そのうちの一機に今日は注意してください。流れ星のようにも見えますが、これは流れ星ではないということなんですね。先に白い明るい点があるのがわかります。そして同じような、つまりはクラフトを岐阜県可児市在住の鈴木康子さんが
写真に収められました。3枚の連続した写真ですが、その中の1枚向かって右側ですね、今矢印で示した点に注意してください。拡大してみます。するとですね、その形が先ほどのサイトで紹介されている、つまりは UFO と酷似しているのがわかります。左右を比較してみてください。まあ、全く同じと言っても良いのではないでしょうか。つまり宇宙で撮られた写真と、この写真は岐阜県の美濃加茂市上空で撮られた写真ですけども、その時撮られた写真の中に写り込んでいるエイリアンクラフトが一致しているということです。そして中央の部分に注意してください。赤い四角で囲んでみました。拡大してみます。そして右はですね、アポロ11号が月面で撮ってきた写真です。この写真の左側に奇妙な物体が2個撮影されています。ライトということになっていますが、脚、つまり足が写っていません。それはともかくも、これはUFO であると私林博士は判断しています。その形とですね、左の、鈴木康子さんが美濃加茂市の上空で撮られた、まあ、エイリアンクラフトと比べてみてください。大変よく似ているのがわかります。で、こうして並べてみるとですね、人間と外惑星人が UFO、 つまりエイリアンクラフトを通して密接に関係していることがわかります。繰り返しますが、左上2枚は鈴木康子さんが撮られた写真と、アポロ13号が救出された時に写り込んでいた UFO の写真です。そして右下2枚はやはり鈴木康子さんが撮られた写真と、アポロ11号が月面で撮ってきた写真ということになります。Bye for now.